猫ちゃんかわいいね。見てるだけで幸せになっちゃう。猫は世界を平和にするにゃ。今日もお母さん迎えに来てくれないね。こんな小さな体で一人で生きていくのは大変でしょう。本当ね。この子は悲しみをこらえて歯を食いしばって生きているのよ。そこまで深く考えてるかな。早くお母さんが迎えに来るといいね。今日は雨か。雨が降ると冷えるね。猫は大丈夫かしら。かろうじて屋根はあるけど寒いわよね。体が濡れちゃうだろうし。あのね、うち考えたんやけど、アルパカ小屋で一緒に暮らしてもらうわけにはいかないかな。へぇちょっと体格差がありすぎるかもしれませんね。そう言われるとそうやな。私ちょっと中庭行ってくるね。あ、リンも行く。ほのかちゃん、リンちゃん、お子猫用の餌を買ってみたんやけど持ってく？持って行きたい、持って行きたいけど今はやめとく。行こう、ほのかちゃん。のぞみ、いつの間に子猫用の餌なんて買ったの？我慢できなくて昨日海ちゃんと一緒に買ってきちゃった。もしかしたら急に必要になるかもしれないし。まったく、みんな子猫のことで頭がいっぱいみたいね。あんなに可愛い子放っておけないやん。保護してあげられたらいいんだけどな。そうね、あれからもう一週間か。今日は鳴き声もちょっと元気がないね。少しずつ痩せてきてる。食べるものもなくて、このままお母さん猫に会えなかったら。そんな悲しいことあってはなりません。どうしよう。もう耐えられない。え、決めたわ。この子を私たちで育てましょう。エリちゃん、いいの？私たちが育てるより親猫にって思ってたのよ。でもこのまま弱っていったら死んでしまいそう。でもいいのかな。私はいいと思う。これ以上お母さん猫を待ってたらちょっと危ないかも。私たちで飼い始めて、それから親猫が迎えに来たら、親猫とまた仲良く暮らせるかどうかは猫の性格にもよるから何とも言えないかな。お母さんが来てくれたらまたその時考えようよ。今はこの子が弱らないようにしないと。花代ちゃん、私たちでこの子の面倒を見るにはどうしたらいいのかな。少しずつ餌をあげて私たちに慣れてくれるのを待ってみようか。なるほど。待って、大事なことを忘れてない？何か忘れているでしょうか。この子の名前よ。まだ飼い始めたわけでもないのに気が早いんじゃない？この子をみんなで育てようって言って呼び名が猫じゃ寂しすぎるわ。確かに名前があった方がいいね。にゃんこじゃあ名前になってないよね。どんな名前がいいのかな。シュシュなんてどうかな。かわいい感じがしてすごくいいと思う。実際フランス語でかわいいっていう意味の単語よね。いいんじゃない。そうなんだ、マキちゃん物知りだね。じゃあこの子の名前はシュシュにしよう。シュシュ、これからよろしくね。